Et bonjour à tous, c'est Larma One du site jdrpg.fr. À nouveau, encore. Et oui, comme chaque lundi, avec un peu de retard aujourd'hui, j'avoue. On commence entre 8 et 10 heures, ou entre 8h30 et 10h30. Là, on commence à 9h. Jamais je vais arriver à tenir mon planning, c'est pas grave. Aujourd'hui, on va faire 9h, 11h, on va essayer. Voire même un peu plus, si besoin. Une nouvelle session des Yuden Chronicle Unready Rose. On va aller jusqu'au bout, terminer le jeu. Oui. On va terminer le jeu. On va éviter aujourd'hui de faire du recrutement, parce que c'est la partie la plus chiante, en fait, à vrai dire. Donc on va faire un peu d'histoire. Peut-être à la fin, on fera un peu de recrutement, mais vite fait. F. Très très vite fait. Voilà, c'est la 12e session, on continue. Rien de spécial à dire, la semaine dernière on a continué. Enfin, la semaine dernière. Samedi, on a continué à recruter 2-3 personnes. Et on s'est assuré d'avoir une nouvelle population dans nos rangs. Les chiarques. Voilà, les requins, les hommes requins. C'est un jeu de mots, mais voilà. Donc on a cette population-là. Je ne sais pas ce qui va se passer pour la suite. Allons-y. Parti. Let's go. Déjà, j'ai pas de... Je sais pas ce qu'il faut faire. Réunion. Pour sortir, voilà. Pourquoi je sortirais? Oh, c'est pas ça. Ah! On va rentrer! En fait. Modotta ka, Noa. Nani ka atta ka? Ah. Mazu wa shi. Et on prend les messages en même temps. Allez, c'est parti. Ah, Yaru. Eh oh, kisashimuri da. Ittai nani ga? Teikoku no ogoki ga atta. Tamma tamma. Kondo wa Yukris nerai dewa nakute, sono seihō, Nordstar ga mokuteki no 諸国連合の三大国、ユークリス、
ノールス、もはや公爵は諸国連合。公爵が本格的に動き出したってところ。ここに来たのはそれだけじゃない。どうも帝国軍以外の存在が動いてるみてえなんだ。オールスター帝国によるルーンの遺跡を狙う動きも激しい。そうか、わかった。まずはノールス。そうですね、私の方にも情報は入ってきていますが、ま、私はユークリスへ行って協議に入るわ。もしまたユンマが知り、ノールスターにはユークリス経由でも行けますが。向かうなら大樹林を通るルートを教える。ガーディアンの使う道さ、そっちの方が。森の中じゃ私に追いつくことも私から逃げることもできない。わかった、メリサ、ガル、任せなって。じゃあ一人メリサかよ。やれないさ、メリサ、やい、信頼してくれていい。Deva, non quoi? Alors, on a du médium, quoi, avec ça. Médium, on va mettre. On a de la pain courte. Pas me passer de milieu, moi.Ah, d'ailleurs, c'est une nouvelle. 38. Ça va. Ah, il va capter.一緒に戦おう。ノア。わかった。Ah, ça c'est pas mal ça.
l'allié agisse en séquence après celui dont la vitesse d'action est la plus élevée. Donc tout de suite à l'après quoi. Ah c'est pas mal ça aussi. On va tester ça. お前たちを全員無事に返す。 準備はいい。ああ、森のハイウェイを使うにはここからなら南へ向かい橋を渡ったら北へ向かう。その先に森への秘密。そっちはお願いね。ノールスターで会いましょう。 Préparation quand même. Pas de base. Alors. Irashai. Et Amina. Elle est où? Elle est là, Sabine. Elle est en deux équipes de ça parce que. Alors, une de torrent, ça. Thank you.
en l'eau. ゆっくりしていくといい。探し？ありがとう。On va forger un peu. Attends.It was...
何の用だ。失敗は今までありま。ミス。足。ここが。ああ。この先に森のハイウェイがある。そこを通ればノールスターの近く、我々がハイウェイって。ああ、この大樹林の中の守護の領域内にある。ルーンの遺跡を守るのが我々の責務だ。ハイウェイはかつてルーンの遺跡の一部だったものと言われているが、今はこれ、まあ便利な抜け道ってわけだ。ただ、少々怪物も救ってたりする。ああ、わかった。帝国の動きが気になる。急ごう。ああ、連中の好き勝手には。敵か。うむ、今助ける。ありがとう。よよし、はし。おれ、サウリ。おれ、おれ。このままでは。たっ。ダメ。これです。よし、と。おれ、サウリ。終わりにするぜ。俺たちの勝ちだ。編纂努力は裏切らぬ友だ。
mais non, machin. Attends. Ça, koi! Yes! Yes! Hop! Hop! J'ai une idée. Il faut augmenter mes deux personnages. ゆっくり見ていきな。気をつけ。お休みになる。癒しがいるかしら。Bon, allez, c'est parti. またき。私の手。J'aime bien pratique la téléportation. Miss. Wa. Quoi? Ah.
Sèvre. Tatakaino-hajimari-da! できないよ。戦闘終了。他に敵兵なし。また指示に一歩近づいたね。 よろしく頼むぞ。
Donc, voilà. まずい、気づかれた。おボス。今のは粒子の子供、この辺りを縄張りにしている。あの大きさで子供なのか。子供でも粒子だ。油断してると命は。おしゃべりはそこまでだ。来るぜ。Énorme. Ça, Ikuyo. Teme, teme. Dragon, dragon stage. これを食らえ。この一刀に、ギャーッ、タッ。このままでは。ルーンを使います。立ち上がってください。やってやる。はっ、これで。今つける。ありがとうよ。you
立ち上がってください。片付けない。ガーディアンの指示を見せる。注目せよ。ギラーッ、やった。あ、危険だな。528。調整終了。発動。受ける。任せろ。大丈夫か。うん、今助ける。こっから。えい、立ち上がってください。ありがとう。そう、このまま行くぞ。このままでは。まだ戦えるよ。そう、
Allez, c'est fini. Trois cadeaux. Terminé. この一刀に。はい、ターン。やあ！やったか。俺たちの勝ちだ。おお、ルーンドフェア。ナンパ。強くなった。Qu'un adulte. Eh, Tchina. Tatakai nara boku ni makasete yo. Et là, on serait mort. Si t'avais été là. Allez, on continue.敵を確認、迎え撃ちます。ルーンを使います。立ち上がってください。ありがとう。これで今つけるタフト終わりにするぜ。戦闘終了です。また指示に一歩近づいたね。リボ38 maintenant c'est bon hein prochainprochain de sauvegarde j'enlève
敵か。俺の出番だな。できないよ。さすがね、みんな。編纂努力裏切らぬ友だ。
さあ来い。紙一房、そよぐことなし。召集ですか。Bien, bien。敵を確認。迎え撃ちます。注目せよ。いや、行け。勝ったな。風が変わってきた。出口が近いな。ああ、ヤールナーンはこの先さ。Alors, on va enlever Gigina. Tchè, au lusse ban quoi? Ah oui, mais bon.
Non, non, je... Alors, il y avait du niveau 10.攻撃が効くかよ。うん、今使いますけど立ち上がってください。カメ、ここが存在確認、メリサさん。ロボ？あ、メリサにガル、いいところに戻ってきた。何があった？アンデッドだ。守護の領域で何度か見かけたって話があったが、もうアンデッドが帝国以外の存おそらくな。まだ手を結んでいると決まったわけじゃないが。それでアンデッド広場の南だ。先に行くぞ。私も行きます。
戻られてすぐになりますが、メリサさんもおね。私の居場所はアンデッドなんかに。ノア。あ。なんだってこんなところまで侵入を許してるんだ。偵察は何をやってた。世の進む道を止めようとは、相変わらず人間どもとは愚かであるな。おいおい、人間が愚かだって？化け物。要はアンデッドの王マーカスになるぞ。貴様、ありがたく世に従うがよい。光栄であろう。従えって？それは…どちらでもよいが、長く長く続いてきた世の見識に猿どもや耳長どもがかなわぬのは仕方がないことだな。よし、on va dire que c'est la référence monstrueuse de Necklord dans Suikoden. Voilà. Dans Suikoden, on avait Necklord qui travaillait aussi un peu pour Berserk. Et c'était un monstre, c'était un vampire. Bon, là, on a une liche. Moi, c'est une liche, hein, ou un nécromancien. Bon, bah, c'est la même référence. は今すぐ世の軍門に下るがよい。さもなくば、そう。おいおい、おこいつが、あアンデッドの王。どういう、俺は同盟軍のリーダー。ほう、立派な態度であるな。それで私たちに降伏し、世に従えって言って。ふざけたことを言うな。ここは私の家で、それを犯させるもんか。ふん、世の恩情がわからんか。仕方あるまい、我が力。え、な、何？おい、やめろ。ダメだ。ビビビ。さあ来
刮目せよ。リラーッ。はっ。よよよよよ。ルーンの秘技。まだ戦えるよ。守れ、守れ。使います。立ち上がってください。片付けない。ガーディアンの秘技を見せる。D'avoir mis Melior. こいつら手ごただのアンデッドというわけではなさそうだな。なぜ逆らうのか。世の慈悲がわかわずかだがまだ時間がある。貴様ら頭を冷やしてよく考えるがよい。何度来たって同じだ。私の居場所は。では、ま。ここまで、あんな連。一体何だったんだ。軍門に下れとおし。あれが言われてた謎のせい。アンデッドの集団を見たという報告が。なぜあんな少人数で自信かってこ。そんなことでいいんですか。ま、俺たちは責務を果たすだけさ。メリサ、ご苦労だったな。そして同盟軍のリーダーさんだな、ノア。さっきの、メリサの言う。だがメリサは俺の可愛い妹分だ。いくらちょっと、ブーブー。まあいいさ。俺はウェーブが、俺たちは長老のところへ報告へ行くが、話もあるはずだから、ノア。お久しぶりです、ノアさん。メリサさん、後でお話をまた聞かせてください。まったく、ウェーブ。お兄さんなのかい？いや、ウェーブは若いガーディアンのリーダーで、みんなから兄貴として。それじゃあ俺たちも長老の家へ行こうぜ。
なん。お父さんがいるの嬉しい。そうか。うん。Thank you.
Reste encore.頑健な体は力強い精神を作る。なるほど。いい石だな。お、少年もそう思うか。俺はゴールズミット。日々肉体を鍛え、血をたしなむ。俺はノア。それにして、すごい荷物だ。さまざまな地域を体一つで旅をしているからな。最低限とはいえ野営の荷物もあるし、これを持って山や谷を越えた。だからそんなにたくま俺の体、諦めぬ強さがあれば幸運は必ず。旅をしているとやはり辛いことが多々あるがな。ちなみに俺はさっき俺ばかり話していても仕方ない。実は仲間を。あちこち。ああ、俺たちはそれを止めるために世界中を旅。お、それじゃ。だが返事はしかねる。そうさな。お前たちの力強さを見せてくれ。力強さ。ああ、力強さだ。最初にも言っただろう。頑健な体は力強い精神を持つ。自慢の仲間の力を俺を超える強さまで。なに、鍛えるのなんて一朝一夕でできないものだと思ったが。諦めずよく頑張ったな。見事だ、ノア。それじゃあ。力強い勇気は万人の心を打つ。ああ、俺もお前の。おお、すごい。この肉体、役立たせてみせよう。Yes。Explore, hein, parce que...
よく来てくださった。ウェーブから話は聞いています。同盟軍のノア殿。来た早々に厄介ごとに巻き込んでしまったが、腕前は見せてもらった。なかなかのものだってよく分かったぜ。それで帝国軍の動きがあるって。うん、俺たちガーディアンの務めはこの大樹林の中の先に諸国連合から帝国へと異常になったノースファリア領も、それで偵察隊の巡回が帝国軍が、それにさっきのアンデッド、私たちエルフの村からも知らせがありました。領域の外になりますが、何かを探索している人たちがいると。はあ、ラキアンのやつもわざわざ俺じゃなくてリルに、俺のことは信用してないの。あなたにも来ていたけど。そんな不審なことが多数あってな。メリサとガルーに、帝国が本格的に攻めてくるなら我々ガーディアン諸国連合の力を。あ、そういうの考えるか。気楽に暮らせるなら、気楽な生活のためには考えることも多々。それで俺、西門から出て南西へ向かえばノールスターの首都アスラバートがある。そこで君主であるサラス・バーランと。すでに話は通してある。同盟軍のリーダーとしてノア。ふん、言ってるだろう。俺はやるときはやる男なんだ。俺、あとニルも一緒に行ってくれ。メリサのお目付け役。私でよろし。まあな、外の世界をいろいろと見た方がいいさ。ありがとうございます、メリサさん。だからメリサでいい。はい、メリサさん。あんたは行かないのかい。まあメリサは若いがガーディアンの勇士だと。それにさっきのアンデッドの後も追わなきゃならんしって。なるほど、なら OK。 アロノアさん、サポートします。また絶対に呼んでね。ではノールスターの方は頼むぞ、メリ。はい、それじゃあ行こう。西門から出て南西へ向かえばノールスター。
それじゃまたよろしくな。ノニルと申します。お願いします。というか彼女は私なんていうかどういう存在なのかはルーンゴーレムじゃないかっていうやつもいるが過去のメモリーがないんです。遺跡のなニルも私と同じさ。家族私も両親そうなのメリサさんやここのがここもメリサさんと同じなのでだからここのみんなは私の家族だし。ニル、ありがとうございますメリサさん。違う。え？メリサだ。メリサさんじゃない。はい、誰？ラキアン兄さんもそれぐらい。ウェーブさんからリルンさんのことがあるので、なぜなのかはまだ理解できないのですが、レクチャーしてもらえますか？え？お。どういうこと？はい。その、もうアルーは何を言ってるんですか。早く出発してください。ごめん行こうぜ。人というのは失敗は。Hop. À quelques ajustements. Miss. Bon. Nani o tatemashou ka?
失敗は今までありません。パチキパチキ、はい、よし行こうぜ。メリサ、ノア、ニル。アリューさん、どっちかっていうとニルにさっきのノールスター首都のアスラバートはここから出て、なん、ああ、行く。ここが、ああ、なんだか人が多いですね。大丈夫さ、そんな嫌なやつ。いえ、そのようなことはおやめください。でも、おうおう、女の友情を確かめてるね。よろしくな。認めてくれるのか。さすがは同盟軍のラキアン兄さんにも。ほら、まずはノールスター君主。Allons-y.
Ici il y a une bonne forme. J'ai pas un truc on a évalué à chaque fois. Pas grand chose. Thank you.
ここはサラス・バーラント様の居城だ。許可なき者は入ることはできない。え、ちょっとどういうこと？ウェーブさんは私たちが訪問することは連絡されているとおっしゃっておりましたが。行き違いでもあったか。おいおい、こっちはガーディアン様。これはこれは。ガーディアンのメリサ城とお見受け。お見受けって失礼。ノールスター国軍のメリサ城は以前式典で長老殿の護衛でこの王城にいらっしゃったと記憶。そうだけど。ええ、顔と名前を覚えるのは得意ですので。それでは我が君主サラス・バーラントに取り次ぎますが。アルーダ、エルフのファウード氏族ラキアン・アルカシウス・ファウードの弟だ。ではその代理ということですね。まあそういう感じ。同盟軍のリーダーノアだ。おお、ユークリスでの戦いの件は聞き及んでいます。そしてあのニルです、親友さん。セミ、なるほど、それあの方は。そうだね。ニルもノアもあまり。え？よく来てくれた。ガーディアンの勇士メリサに同盟軍のリーダー殿、ノアという名だと聞いている。長老の代理として参りました。帝国のオルドリック公。帝国の動きはこちらも察知。しかしオルドリック名、もはや噂じゃ。全帝国皇帝が倒れたのもやつ。ノールスター国軍を預かるエレクトラだ。すでにキーナーンにも援軍。ユークリスの方へは、ノア、あなた方からも。はい、ペリ。ふん、あのグリム伯のお嬢さんか。まあ、それはペリエールの。どうだかな。そもそもそれがなければこう。帝国がノールスターに大規模に侵攻するにはいくつかの諸国連合の各軍がこの地に集結するまでは、このノールスターの国軍は下手に。帝国軍だけじゃない、それ以外にアンデッドの。そのようだな。それが帝国軍と手を結んでいると。考えたくもない。だが今は時を待つしかないな。ここに。あ、ちょっと君。え、あの何者だ。サラス様の前だぞ。はい。俺はスクリス村のルディです。村の子供たちを助けてください。君勝手に入って。マキシム、よい。その俺の弟とその友達が。それでここまで捜索はしてないのか。村のみんなで捜索に入ったんだけど、
あいつら奥の方、言い伝えちゃ洞窟の奥には大きな化け物がいるって話もあって。そうか、次回。それはならんぞ。サラス様、帝国軍がいつアスラバートまで来るかわからんのだ。サラス様、領民が苦しんでいるというのに。あ、今は少年、ここに乱入した無礼は許そう。そんな、じゃあ俺が代わりに。プープープー。ああ、私はガーディアンの一員。サラス様。ああ、それな。あとは頼む、エレクト。承知しました。それで、スクリ…はい、ここから北西へ…急いだ方がいいな。はい。マキシム、お前もついて行ってやってくれ。お、頼む。かしこまりました。でも、別ルートで同盟軍もここに来るんだろう。それに…では、私がここ…ああ。では、行きましょう。お嬢さんたち、ご一緒します。わかった、一緒に行こう。頼む、ノア、メリサ。お気をつけて。皆さん、On va se rendre jusqu'à là-bas et puis après on va s'arrêter. Yosh, それじゃ救援隊。ここからなら北線。大丈夫さ。私も全力を尽くしましょう。急ぎましょう。子供たちの。
さあ、行くよ。てむてむ。さすがね、みんな。ルディ、どうだった？ああ、この人たち、ガーディアンのメリサさん。子供たちは…時間があまりない。洞窟はこの村の奥、村の北側…お願いします。ノールスター国軍の名にかけて、必ずや救い出してみせ…そうだね、ここは寒いし、早く。それが終わったら、でき、もちろん。行きましょう。J'ai plus une thune. Trois mille euros. Bon. Bah, je pense qu'il est temps d'arrêter. C'est déjà deux heures. Deux heures.
La prochaine se fera probablement vendredi à partir de 18h, je pense. Ce sera comme ça. Pareil, 2h aussi. Tranquille. Voilà, voilà. Rien de plus à dire. Bonne semaine à tous. Pour ceux qui regardent. Bien sûr, on peut nous retrouver sur Twitch, évidemment. Sur TikTok, sur YouTube, sur Facebook, sur X, sur Instagram. Pas hésiter. À plus.